はい、こんにちは。ステレオカメラの相葉です。今回ご覧いただいてますカメラは、ライカ M3、M2 などと並んで、ライカを代表するレンジファインダーフィルムカメラボディ、ライカ M4 になってますね。M4 ですね。はい。写真家のハービー山口先生とか、俳優の福山雅治さんなんかも愛用されているということで、非常に人気の高い有名なレンジファインダーカメラとなっております。レンジファインダーの、メカニカル機械式のカメラとしては、もうこの M4 が最高峰というふうに言われてますね。はい、露出系とか何もついてないんですけれども、このレンジファインダーのこの形、このスタイルがですね、もう完成形というふうに言われているんですね。もう究極の完成形というふうに言われてますね。はい。で、今回もですね、すごく綺麗な個体が入ってますので、ぜひお早めにチェックしてみてください。はい。では、外観から見ていきます。ご覧いただいてます通り、目につく擦れ当たり凹みとか、こういう肩の部分ですね、当たったり擦れたりした跡が全くない感じですね。こういうサイドの金属ストラップの跡とか、アイレットの削れなども見当たらないですね。底蓋も綺麗で、細かい擦れとかもほぼ見られないで、三脚の跡とかですね、地面に置いてガリガリってやっちゃった跡とか、こう落下して当たった跡などももちろん全く見えないですね。針側もこういう欠けたりめくれたりしやすい部分もしっかりしてますね。はい、ご覧いただいている通りです。こう手にしっくり馴染む状態をキープしております。ひび割れたり、こう浮いてパキパキしたりしてませんね。ファインダーもすごく綺麗で、フロントから見ても曇りカビ、バルサム切れ、チリホコリの混入とかですね、プリズム劣化なども全く見えないですね。接眼部から見てももちろん曇りカビ、バルサム切れ、黄ばみとか見えませんね。ブライトフレームも、こうフレームセレクターと、レンズの脱着によって全種類綺麗に表示されておりまして、薄くなったりかすれたりとかですね、表示がずれたりとかいうこともないですね。はい、くっきりはっきりしっかりと表示されております。ピントの20像もくっきりはっきりピンコントラスト強く出ておりまして、縦ずれもなくですね、ピント合わせフレーミングともに名のないすっきりしたクリアなファインダーをキープしております。はい、ではですね、シャッターをチェックしていきます。はい、シャッターは低速の1分の1秒から見ていきましょう。これ1秒ですね。はい、で安定して、はい、開いております。はい、次が2分の1秒ですね。はい、2分の1秒もいいですね。次が4分の1秒になります。いいですね、低速のシャッターに粘りとか膜の遅れなどないのがお分かりいただけると思います。はい、次が時速125分の1秒ですね。はい、シャッター音も変わって、こちらもスムーズに切れているのがお分かりいただけます。この巻き上げもですね、巻き上げシャッターチャージですね、もスムーズに感触よく巻き上げております。はい、このライカ特有のですね、非常に滑らかな巻き上げになっております。じゃあですね、ここでセルフタイマーもチェックしていきます。このレバーをグッと下げてもらって、このスイッチでスタートいたします。はい、途中で弱くなったりしないでしっかり動いてますね。はい、ここでシャッター切れて、最後までしっかり動作しております。はい、底蓋外していきます。底蓋外しても中身に金属の腐食、錆、汚れとかないですね。バックドアの開閉にも問題ないですね。レールの錆とか、素材の劣化、
汚れとかないですね。シャッター膜も綺麗ですね。はい、ここで1000分の1秒高速シャッターもチェックしていきます。はい、こう一瞬ですけどこう開いてるのが、はい、お分かりいただけると思います。はい、いいですね。はい、ちゃんと開いてますね。ということで低速から高速までしっかり問題なく開いているのがお分かりいただけます。はい、底蓋もしっかり閉まってて、こうきつすぎたり弱かったりもしてないですね。付属品がこちらのボディキャップですね。ライカロゴがついた純正のキャップが付属しております。はい、ということで外観備品動作も完調のライカ M4 ですね。このまま撮影にご視聴いただいて全く問題ない状態の個体ですけれども、念のため末永くお使いいただくために全体的な分解整備清掃調整をご希望いただける場合はオプションからお選びいただけましたら当社で格安で請け負わせていただきますので、ぜひご利用ください。整備後のお届けを実施させていただきますね。その場合ですね、3、4週間ぐらいのお時間お渡しまでかかりますので一応ご留意ください。はい、ということで非常に人気の高いですね、あまたの写真家の皆さんも愛用されているレンジファインダーフィルムカメラボディライカ M4 ですね。はい、非常に備品完調のここまでですね、綺麗な個体もなかなか中古市場でも出てこないと思いますので、ぜひお早めにチェックしてみてください。以上です。